あなたは自分のことが好きですか？何やってんだよ。もしかしたらって何？いい加減俺に迷惑かけんのやめてくんないかな。言いたいことあるんだったら言ってみろよ。私たちセラピストの仕事はお客様の体だけではなく心のケアもする仕事です。体が元気になれば心も元気になる。今日から配属になった一ノ瀬里奈さんです。セラピストの道を歩む彼女の前に現れた怪我のトラウマで解雇された元プロ野球選手。君さ向いてないんじゃない、この仕事。君のはただの自己満足なんじゃないの。痛みを知った人間はちゃんと人を癒すことができるのよ。よし。誰のためのマイウェイ、楽しみも苦しみも。一緒に向き合いませんか。きっと何か見つけられると思うんです。私がやりたかった仕事はこれだったのかもしれません。逃げ出すんじゃなくて新しい自分を見つけて。なんかすっきりした。ありがとう。あなたはあなた以外存在しないで。俺はやっぱり野球がしたい。応援してます。癒しの試み、自分を好きになる方法、きっとあなたの人生が好きになる。